も覚えているから、あってもなく過ごす日々を、どうにかこうにか切り抜けた。大切な人は忘れないように、生きるのも難しいさ。僕らはせめて同じ時代を生きていることを感じたい。僕を見つけた時から求め続けていることは